大学もいろいろオープンキャンパスとかもあったんですけれども、自分のやりたいことと違うっていうことが分かって、留学したいっていう夢を叶えるには日本外交専門学校に入学して海外の大学に行くことが一番いいと思ったから。日本外交専門学校が雰囲気が学校っぽくて明るいというか、とても開放的で親しみやすい雰囲気を受けたので、こちらに決めました。定期留学ができて定期傾向があるっていうところで、ここが一番大きなポイントでこちらに入学したいと思いました。アメリカの大学はダブルメジャー制といって、学科を2つ取ることができたりとか、学科を変更できたりとかするシステムがあって、柔軟な教育システムな環境で勉強したいと思ったし、やっぱり一番は自分の語学力を上げて海外で働くために世界の学生と肩を並べて勉強することが必要だと思ったので、アメリカ留学を選びました。日本の企業と海外のいろんなところにある企業をつなぐ通訳としていろんな場所で働きたいっていう思いがあります。でそのためにやっぱり文化とかその相手の国の歴史とかそういうのを学ぶことをとても大切だと思っているので、今頑張っています。